まずは痛み、一瞬ですのでそれほど強い痛みではございません。そもそも金属アレルギーってどうして起こるかっていうと、ゆっくり金属って溶け出して微量に体内に入るんですね。こちらがご不安な方はこのアレルギー対応のピアスをおすすめしています。ピアスホール定着までの期間は最低1ヶ月はつけっぱなしにしておくようにお願いします。皆さんこんにちは。皮膚科医の玉木ゆきです。このチャンネルはニキビやと湿疹なのでお悩みな患者さんに正しい知識を世の中に広げるため、現役皮膚科医の玉木ゆきがお送りします。今日お話しする内容は、新生活でピアス開けたいなと思っている方に痛みはどのくらいあるのか、開ける位置、金属アレルギー対応のピアスについて、ピアスホール定着までの期間、ピアスの穴の洗い方、ピアスのトラブル、あれこれについて皆さんにお話をさせていただきます。最後までご覧いただきますと、ピアスの穴開けについてよくお分かりいただけると思います。綺麗な肌を目指して皮膚科医が肌トラブルのお悩みを解決します。ピアスって自分で開けるものだって思っていませんか？新生活に合わせて新しいおしゃれを手軽に楽しみたい方必見です。それでは行ってみましょう。まずは痛み。これが気になっている方も多いと思います。痛みなんですが、個人差はございますが、一瞬ですのでそれほど強い痛みではございません。ちょうどジーンと痛くなってきますが、一番痛いのが20分から30分ぐらいで、それからは結構皆さんも大丈夫っていう感じです。開ける瞬間はそんなに怖がらなくても大丈夫です。だいたい夜までには痛み引くと思います。今までピアス開けさせていただいて痛みで泣いた方はいらっしゃいませんでしたので、そのくらいの痛みかなと思っていただければ大丈夫かなと思います。開ける位置は耳の厚みや形に合わせる必要がありますが、あんまり下すぎると重いピアスで穴が大きくなって耳が切れてしまうこともあって、耳側に寄せてしまうと正面から見た時にせっかくのピアスが見えなくて可愛くないので、だいたいなんですが耳のこの付け根から1センチぐらい、耳のこの一番下から5ミリぐらいの位置に開けることが多いです。で、実はね、耳って完全な左右対称じゃないんですね。だからマーキングした後にこの位置でいいかなって確かめてから開けています。金属アレルギーがある方は、かゆみとかジクジクとかアレルギー症状が出てしまうと困りますよね。そもそも金属アレルギーってどうして起こるかっていうとですね、汗や体液に触れるとゆっくり金属って溶け出して微量に体内に入るんですね。そして免疫の働きで異物として記憶されると、また同じ金属に遭遇すると皮膚が赤くなってかぶれたり炎症を起こします。この拒絶反応を金属アレルギーと言います。一口に金属アレルギーって言っても身の回りにはいろんな金属がありますけど、ニッケルやコバルトは溶けやすくてアレルギーを起こしやすい金属です。また純金やプラチナは溶けにくいって言われています。特にピアスを開けると穴ができるまでの間はファーストピアスをつけますが、皮膚というバリアがない状態で金属が接するので、他のアクセサリーよりも金属アレルギーを起こしやすいです。あと耳たぶが厚い方でピアスと耳の隙間が狭く擦れてしまったり、アフターケアが不十分だったり、衣類の着脱やタオルで引っ掛けて傷をつけてしまったり、ピアスの入れ替えの時に傷つけてしまったりとか、様々な理由でトラブルが起きてピアスホールの完成が遅れてしまうと、ピアスの中に含まれる金属が溶け出してきて金属アレルギーになってしまって、ピアスホールがジクジクしてしまっているという方は多くいらっしゃると思います。だからもともと金属アレルギーがない方でも、そちらがご不安な方はこのアレルギー対応のピアスをおすすめしています。具体的に言うと、純チタンでコーティングしたものをおすすめします。当院でもそちらを使用しています。純チタンは普通に日常生活を送ることでイオン化することは
まずないので、金属アレルギーになってしまうこともないのです。もしピアスを開けてから2ヶ月以上経過していてもピアスホールが安定しない場合は、シリコンリングによる治療をした方がいいかなって思います。ピアスホール定着までの期間は個人差がありますが、最低1ヶ月はつけっぱなしにしておくようにお願いします。心配な方は最初の頃は1時間ぐらいからピアスを外してみて、徐々に外す時間を伸ばしていただいて、連続して8時間ぐらい外せるようになりましたら、ピアスを外して寝ていただいても大丈夫です。ピアスの穴の洗浄方法についてですが、洗浄はまずはピアスを外さないで行います。シャワーなどでピアスの部分を洗い流した後、力を加えると傷の原因になりますので、泡立てた石鹸で優しく洗いましょう。特に裏のキャッチの部分に皮脂や分泌物が溜まりやすいので注意が必要です。顔を洗うタイミングで耳を一緒に洗うことを習慣づけましょう。ファーストピアスが終了した後もこの処置は継続すると良いでしょうね。ピアスの穴を開けるという行為は皮膚や組織に傷をつけ、日本では医療行為に当たるため医療機関でのみの穴開けが許可されています。病院で穴を開けてもジュクジュクしたり腫れる方がたまにいますが、その場合は保険での治療で抗生剤を飲んだり塗り薬を使います。傷がある状態でピアスを長い間つけていると金属アレルギーの原因になってしまいますので、早めに治療を受けてくださいね。ピアスのよくあるトラブルは、ピアスホールの細菌感染、消毒液のかぶれ、金属アレルギー、ピアスの埋没、ピアスによるケロイドです。まずピアスホールの細菌感染についてご説明します。ファーストピアスを外して自分で好きなピアスを入れるようになって間もなくの頃によく見られるトラブルです。原因はピアスを挿入するときにピアスホールを傷つけてしまうことで起こってしまいます。ピアスをピアスホールにまっすぐ入れないと中の壁を傷つけてしまい、細菌が感染して炎症が起こってしまいます。このような状態になるとピアスホールの部分に痛みを感じたり、ピアスホールの周りが熱を持って腫れてしまったり、膿が出てきたりしてきます。ピアスホールに細菌感染が起こりますと、周囲の組織が炎症で腫れるためかさぶたになったりとか、ピアスホールが縮んでちっちゃくなってしまいます。そうなるとピアスを入れるときにさらにピアスホールを傷つけてしまって症状が悪化していきます。細菌感染に対しては抗生物質の飲み薬とか塗り薬を使ってください。次に消毒薬のかぶれや金属アレルギーについてです。ピアスをしている部分がかぶれた時には次の2つの可能性があります。まず消毒液のかぶれです。2番目にピアスの素材による金属アレルギーです。いずれの原因でも共通した症状としてピアスホールとその周りのかゆみ、ジクジクとか汁が出る状態、赤くただれた状態などが見られます。消毒液のかぶれは市販のスプレー式の消毒液を使用した人によく起こります。金属アレルギーを起こしやすい金属はニッケル、コバルト、クロムです。ステンレス合金や金メッキの下地などに使用されています。医療用ステンレスやニッケルフリーで表示されていないステンレス製品は避けた方がいいでしょうね。また金メッキも傷がついたりとか経年変化で劣化してくると下地のニッケルが露出してきますので注意が必要です。金属アレルギーが疑われた場合はどのような金属にアレルギーがあるのかを調べるためにパッチテストっていう検査を行います。パッチテストとしては背中かもしくは腕に複数の金属の試薬を含ませた絆創膏を貼り付けて、その部分の皮膚にどんな反応が出るかっていうのを見るような検査です。対策は原因となった消毒液やピアスの使用をやめて、抗アレルギー薬の飲み薬とかステロイドの塗り薬によって治療します。かぶれを生じないためには必要以上に消毒しすぎない。普段は泡立てた石鹸で優しくある程度で十分です。あと金属アレルギーを起こしにくい素材、チタンとかセラミック、
シリコンコーディングとか、そういうピアスを選ぶことなどが注意が必要です。次はピアスの埋没についてです。これはね、ピアスをつけたままで寝てしまった時に、起こりやすいトラブルです。横向きに寝てるピアスって、圧迫されてしまうこととか、あとはキャッチをギューって押し込みすぎて、耳たぶがピアスとのヘッドとキャッチに挟まれた状態になることが原因になって起こってしまいます。ピアスが埋没してしまった時には、ほんとひどいと局所麻酔して埋没したピアスを切開して取り出すので、形成外科を受診してください。最後に、ピアスのケロイドについて説明します。まず、怪我や手術の跡が硬くなって赤く盛り上がった状態をケロイドって言います。ピアスを開けるって行為も軽い外傷の一種ですので、ケロイドになる可能性は十分あります。怪我の跡とか手術の跡が赤く残りやすい人はケロイド体質がある方なので、ピアッシングを受ける前に担当のドクターに傷跡の状態を見てもらってからケロイド体質があるかどうかを確認してもらうといいでしょうね。ケロイド体質がない人でもピアスホールの状態が良くないのに放置していると炎症が慢性化してピアスのケロイドが起こることがあります。ピアスのところがケロイドになってしまったらステロイドを塗ったりとかステロイドのテープを貼ったり、もう本当にひどい方はステロイドを注射することになりますが、非常に治りづらいんですよ。で、今日お話しした内容は、新生活でピアス開けたいなって思っている方に、痛みはどんなくらいなのかな、あと開ける位置、金属アレルギー対応のピアスについて、ピアスホール定着までの期間、ピアスの穴の洗い方、ピアスのトラブル、あれこれについて皆さんにお話をさせていただきました。今回の動画が少しでも役に立ったなという方は、高評価やチャンネル登録していただけると嬉しいです。このチャンネルには皮膚をきれいにする動画やためになる動画がたくさんありますので、ぜひご覧になってみてくださいね。次回は毛穴のブツブツ毛孔性耐線についてお話しさせていただきます。ではまた次の動画でお会いしましょう。さようなら。最後までご視聴ありがとうございました。このチャンネルでは綺麗な肌を目指す方へ、皮膚科医が肌のトラブルのお悩みを解決しています。コメントや高評価ボタンを押していただけると今後の動画更新の励みになるのでとても嬉しいです。それではまた次回の動画でお会いしましょう。